点の2ということで、ダブルリバーススピンをやってみたいと思います。前回入門編でですね、ヒールターンやりました。ヒールターンの左回りを使います。左回りというのは下半身主導で回りますんで、まあ、足型をさっき説明しますと、右足を交代してヒールターンをしまして、そして次右足がつま先、左足がつま先降りると、こんだけでございます。ダブルリバースというのはですね、最初のヒールターンで1回回転し、次の右左でもう1回回転するのでダブルリバースと言われているんですね。でこの足はですね、スタンダードモダンですね。よ、全ワルツダンゴスローで、まあ、ウィンナーワルツでもクイックでも、まあ、やろうともクイックもありますし、ウィンナーワルツでも、まあ、何でもありだったら、まあ、やれますし、まあ、全て使います。まあ、極論から言うとこの前も言いましたけど、ラテンで使ったって別に何も問題ない。足ですね、足的には。はい、じゃあ説明します。しっかり伸ばしましょう。しっかり、これはもう どうやっても もうモダン、スタンダード、斜めの美学なんで、これは変わりません。そこから右足交代して、ここからヒールターに入っていきます。ヒールターに入っていって、足が揃って、左足がこう上がって、そしてもう一回右左とこう回転しながら、下半身主導で回転しながら、回転を継続していくということですね。頭はですね、微妙にこう、微妙にですけど、左から上、ちょっとこの辺を右で左で、ちょっとこの辺をこう流す程度に最初ストレッチしとくぐらいでいいです。こんな感じで、はい。だからこう、あんまりロールをかけるとですね、やりにくいと思います、これは。だからもうこれぐらいでいいと思いますね。微妙な感じ。こんな感じ、はい、こんな感じで微妙にちょっと回す感じでいいです。結構ですね、頭でこう引っ張っていってる感覚がありますんでね、こう引っ張っていってる、頭でこう引っ張ってこう引っ張っていってる感覚がありますんで、はい。ですから左回りを連続してかける時のこの足になってきますね。だからまあ本当に練習的にはこう1回を正しくというかバランスよくここで終わるようにしっかり練習しておいてください。慣れてきたら2回3回やってもですね、十分こう見せれるステップなんで、ちょっと練習してみたらいいと思いますね。この足、ここからこうパッパッ、しっかりね、この後後続で何に入るかによって、ここからまた頭の使い方、スエード切り替えはまた変わってきますけどね。はい、ダブルリバーススピン、ちょっとこれもですね、今説明した通りですね、ちょっとこれも練習しておいていただきたいと思います。はい、今日はここまでにさせていただきます。どうもありがとうございました。